デビルハンターが悪魔と契約することは法律でも認められている。その悪魔の契約を受けるべきです。悪魔はデンジを殺したがっている。デンジの死が悪魔側の利益になるんだろう。だから契約は受けない。じゃあ私もそんな。わしは殺す派じゃ。ノーベル賞を思いついても外に出られなければ発表できないからな。ノーベルのために死んどくれ。魔人と悪魔は契約を結べない。だからお前がデンジを殺しても悪魔を外に出す義理はない。暇だから押し相撲するか。すぐ俺を殺そうとするから